こんにちは。超合金美術批評座標系の、新しいまたテーマで論じたいと思うんですが、これは8月に実際にギャラリアンさんをの場所を借りてやる勉強会の前半部分ということになります。で、今回は現代アートな肖像画はどこにあるのかというテーマをまず据えて、それと美術批評との関係ですね。日本の現代美術批評がどうやって現れてきたのかっていうの関係で、論じていきたいと思います。で、前半部分ではそういう文脈について特に話させていただいて、後半ではより具体的な作家の作品などを説明するという流れで、後半のはより現代的なテーマを持ってくるという形でやりたいと思います。はい。で、現代アートな肖像画はどこにあるのかという設定なんですけども、こういう設定自体が何というか、何て言うんでしょうか。なんかちぐはぐな感じがするわけですね。そう思わない方は別に思わないんですけども。というのも結局現代アートっていうのと肖像画っていうのは日本の場合は特に、なんか別個のものに感じられるっていうことがあります。で、例えば東京都、現代美術館がリニューアルオープンして20世紀と21世紀の初めにかけての、ダイジェスト版ですね。日本の現代美術のダイジェストをお送りするっていうような展覧会をしました。で、ここを見ると戦後すぐ以外だと肖像画であるとか肖像彫刻、肖像写真っていうものがあんまり展示されてないんですね。そういうジャンルを設定すればっていう話ですけど、現代美術はそういうジャンルと関係ないっていう見方だと別にそう感じないかもしれないですが、ところが意外なことにですね、例えばアメリカだとかヨーロッパの20世紀とか21世紀初頭をダイジェストの歴史をダイジェストに見せるような展覧会だと、意外と肖像的なものがたくさんあるんです。で、そういうものが全然ないというのはこの東京都現代美術館の展示に限らず、20世紀などを振り返るっていう日本の美術館の企画の中で結構一般的にあるんです。そういう傾向が強いですね。例えばアメリカで肖像画的なものがまだあるっていうのは 何のことを言ってるかっていうと、これは大阪の国立国際美術館で2007年に開かれたエッセンシャルペインティングという展覧会があります。で、これは当時のアメリカで注目されていた画家が、9人ぐらいその作品が一堂に集めてあえて展示されました。で、この時の作品を見ると、半数以上が肖像画的な作品なんです。で、これはある意味でコンテンポラリーだっていうことと、肖像的なものを描くっていうものは必ずしも、分離してないんですね、日本以外では。で、でも日本だと一方で人間像っていうのは自画像的なものだったりするっていう傾向が強いです。で、だから文化論的に言うと、もともと西洋の技術にはフィギュラティブなもの、つまり人間像的なものっていうのがテーマとして大前提に存在しています。で、他人とか自分とかいる前に人間の存在感に向き合うという設定と美術が深く関係しているんですね。で、他方で日本を含む東洋の絵画っていうのにはこの前提があるわけ、必ずしも強くはないんです。例えば花鳥風月を描くっていうような絵画の設定っていう場合は、人間の姿の向かい合い方を描くっていうような設定が必ずしもあるわけじゃないんですね。だから1980年代に欧米の新表現主義だとかいわゆる動向があって、そこでは人間像を描くっていう傾向が復活するんですが、ところがそれにある程度呼応していた日本のニューウェーブって言われる美術の中では、
その花鳥風月的なものがやっぱり描かれてたりするんです。タッチだけその新表現主義的なタッチだったりするんですけど、あるいはその、まあ、当時の展示の仕方っていうのもあるんですが、ところが題材っていうのが必ずしも人間像ではないんですね。でこれはその、すごい薄い言い方をすれば、伝統の違いっていうものがその前衛の動きが停止した中でもう一回際立ってきたっていう説明ができると思います。で、そうですね、そのだからつまり美術館などにおける20世紀とか21世紀のダイジェスト展っていうことになると、結局まあその一番強調されるのは運動の問題なので、運動の問題を強調するっていうことは、まあ、ある種のその運動が停滞していた以降っていうのをについてはそんなに注目しないっていうことがあるので、だからその肖像画が覗かれるっていうのが、まあ、話としては、まあ、理論的に考えるとそういうことなんだろうなと思います。まあ、とはいえその最近 の現代美術系のギャラリーを巡ったり、コンテンポラリー志向のアーティストと知り合いになったりすると、実際にはその、まあ、写真風のリアリズムっていう場合もあるんですけども、そういうんじゃなくていろいろな方法でその肖像画的なものとか肖像彫刻を制作して展示している人は多いですね。まあ、だからそういうことが一般的にアーティストのインスピレーションとしてあるっていうことは、別にアメリカとかヨーロッパに限らず日本でもそうなんです。まあ、ところがその除外されるわけですね。先ほどさ、例えばその自画像 に関係する作品は非常に多いって話をしたんですけども、例えばその現代美術の展示の中でガーリー写真家っていうその若い女性がファッションなどを含めた周りの世界を写真に収めるっていうジャンルみたいな呼ばれ方をよく美術館のカタログの中を見てると出てくるんですけども、これっていうのもその、まあ、その人が写真家がある種の第三者の肖像を収めてるっていうところに力点があるんじゃなくて、写真家自体がある種の自画像としてなんですか、写真家が撮ったものを集めていくとある種の自画像としての意味があるんじゃないかみたいな切り取り方が現代美術だと、それは、まあ、そういう ひねった解釈をするんですよ、なんか一般的に。でこういう意味でもその肖像画の問題は除外されやすいです。まあ、ところが、まあ、その肖像画っていうことを言い出すと、もう一個その、批評的にあまりまとまっていない話があって、例えばそのキャラクター美術っていうものと人間を、人形描く絵画っていうものが、特にその1990年以降の日本だとすごい密接にくっついてくるんです。でそういう状況で、例えばその奈良美智だとか村上隆もいると思うんですが、こういう状況をその、見せるっていうのが、なんていうか、まあすごい分かりやすくなるんですね。そうするとキャラクター美術と人形描くっていう表現がくっついてるってことを見せるっていうのは説明として非常に分かりやすいと。で同時にそれはその自画像っていうか、その自分っていうことにだけ集中してる現代美術の説明っていうものをすごい壊してるように見えるんです。だから例えばその、有名なその精神科医のコレクターである高橋龍太郎で、その高橋コレクションというのがありますけれども、その中ではその奈良美智と近代の油彩の肖像画を隣に並べるという展示を行ったりしているわけですね。こうすると、だからある種 その現代美術の閉塞性を壊して第三者が現れてっていうのがなんか分かりやすい。ただそのこの問題の中でもなんか問題が残るわけですね。結局そのキャラクター美術というのは肖像画なのかって問題が残るわけです。でまあ、これについてはちょっと、まあ、後半で特に詳しく論じておきたいと思います。で前半ではただその肖像画が消滅するっていうか、現代美術という文脈で論じられなくなる原因ということをまずちょっと説明したいと思います。でこの原因というのはもちろん特定するっていうことは簡単ではないんですが、ただそのきっかけの一つになっていたり、
あるいはこういう状況が生まれたっていうことにすごい、なんていうんですかね、うまく適応したっていう、その、評価な、美術評っていうのがあるわけですね。で、こういう肖像画の否定っていう状況の中で成立してくるのが、その日本の現代美術批評だっていうところがあるんです。まあ、特にその中原雄介であるとか、宮川敦であるとかっていう、そういう、ある意味すごい理論派的な現代美術批評は、その肖像画の否定っていうのを一つの足がかりにしてるんです。これはその実際に、読んでみないと何とも論じられにくい部分であるんですけども、大雑把に言うとそうなんですね。で、このきっかけになっているのは、1965年から2、3年の間に集中的に起きる、影論争というものです。これは、高松二郎や、あるいはその、荒川周作などの作品を対象にしたもので、先ほども言った中原雄介であるとか宮川敦であるとか、あるいは石子純造などの間で、交わされたものです。で、まあ、その高松二郎とか荒川周作はちょうどこの時期に、その実体がなくて影だけを描く、あるいはその影みたいなものが何か、画面の一部に表現されている、そういう作品を、まあ、制作する、それが非常に現代の状況を表しているんではないかということで、こうした批評家たちが、注目するんです。で、これに注目した議論というのが、日本の現代美術批評のすごい分かりやすいみたいな始まりなんです。はい、1960年代の作家がその影の作品を作ったという話があります。それで、先ほどあの東京都現代美術館のリニューアルオープンの展示について説明した時に出てきた話なんですけども、戦後初期を除いて肖像画が少ないんです。というのは、まあ、その戦後初期は戦前の洋画の伝統を受け継いでるっていうのもあるんですけど、そのたくさん肖像画があります。これまあ、その偶意的な肖像画がたくさん作られます。特にその戦争ということがあったので、共通体験として戦争のトラウマにさらされている人間であるとか、あるいはその、まあ、実際になんか空襲などで死んでしまったような人物像であるとか、まあ、住む意味を失ってしまった人、そうしたものがある種の、まあ、集団肖像画なんですけど、一人っていう。それがその時代の同時代美術として存在していて、まあ、そのいろいろな賞を取ったりしているわけですね。で、まあ、これは言うまでもないんですけど、その時代の共通体験が戦争なんです。それ同時にその都市であるとか、そのいろいろな産業構造というものが破壊されてしまったので、むき出しの人間というものはそこにいるということを描くのが、ある種の リアリズムとしてその時代にあったということがあります。で、まあ、と同時に、そのある種の、戦前からの流れとして、シューリアリスムと社会主義リアリズムというものが並列してあって、その中での葛藤というものが当時の、まあ、作品には色濃く出ています。で、1960年代以降の現代美術家、あるいは現代、美術の批評家においては、こうした第二次大戦直後の戦争肖像の流れへの、ある種の、なんていうんですかね、まあ、それを切り離したいという感情がはっきりと存在しているんですね。で、ある種の、まあ、近親憎悪に近いと思うんですけども、ただ、なんかそれがそうなる理由っていうのは、まあ、戦後肖像の問題っていうのが、実際にはその60年代以降のアーティストにも生々しいんですけども、ところがその時代が変わっていくんです、大きく。変わっていくから、それを切り捨てないといけないっていうような欲求に駆られたっていうふうに、まあ、その当時の、その文章などを読んでいると、あるいはその作品の展開を見ていると思うんですね。で、こうした動きには、だから、ある種の抗い難さがあったっていうのは、いろいろ当時の状況と美術の展開の関係を見ていると思うところもあります。そうです。だから
戦後肖像っていうのは本当にある種暗いものなんですけども、そうなる原因っていうのはそのまあその大日本帝国の特に戦中のファシズム的な体制が壊れるんだけども、ただそのある種の国家社会主義っていうのは残るというところがあるのと、同時にアメリカに占領されているっていう問題があって、その二重の状況の中で束縛を受けるっていう、そういうのが強くあるんです。でも逆に言うと、そういう束縛された状況の中でなんか開き直って書いてる的な、ところがまあ後から振り返るとあるわけですね。まあ、ところがですね、その先ほど言った、影論争、現代美術作品の中に出てくる影をめぐる論争っていうのは1965年に起きるんですが、その直前の64年に、日本人による、まあ、海外への渡航が自由化される、まあ、飛行機などで自由に行き来できるようになるということなんです。まあ、なんか調べてみると結構驚きなんです。それまでは自由に海外に渡航することができなかったんですね。まあ、そのいろんな立場によっては可能だったんだと思いますけど、それ例えばその向こうのアメリカの都市で行ってみたりだとか、あるいは向こうの有名なスターが来日してみたりだとか、そういう状況が60年の半ばから加速していきます。で、こういうこととまあ、同時にその例えば社会主義リアリズムというものを先導していた、日本共産党というものがどんどん文化のシーンの中で影響力が低下していくという時期になる。そういうのが重なり合って、まあ、その影論争というのが成り立つということがあります。で、そのなんていうんですかね、まあ、こういうことがあったので、まあ、その先行世代と違うアートを作りたいという要素と、実際に日本社会が変わっていくという状況の中で、例えば高松二郎の影の作品が生まれます。高松二郎の影の作品というのは、まあ、ある種のその騙し絵的な作品なんです。それはまあその影自体が描かれたというのは問題なんではなくて、影しかないというそのある種のインスタレーション的な状況を作るという作品なんですね。まあ、有名なのはその赤ん坊の影がその二重にあるっていうのがあって、なんかその例えば車のライトで照らされたような形で赤ん坊の影が二重に出たという状況だけを切り取った絵画があって、確かこれは富山県立美術館かなんかにあって有名なんですけども、ただこれはその、関連作品の流れというのはずっとあってですね、例えばそのギャラリーの中で、そのギャラリーのオープンでショーをする、オープンでまあ、こう、なんですか、まあ、会を開くんですけど、その場に集まった美術評価とか、あるいはその画家であるとかの、その実際の写真を撮ってですね、その場にあった影というものを、実際にそのギャラリーの壁を使って影だけ描いていく、それでこう影だけに取り巻かれているようなギャラリーの空間という作品を作ったりします。そういう意味でそのイメージっていう、だから絵画っていうのはイメージを描くものだと思われているんだけども、そうじゃなくてなんかそのガランドの影だけの空間を作り上げるっていうことですね。そういう作品、作品だからそのインスタレーションとの関係でそういうふうに作品になって、まあそういう状況で影の絵画が生まれるんですけども、で影論争当時に言われていたっていうのはその、まあ、その肖像画という問題の自明性っていうものを疑うっていうことなんです。でこの、例えば影について論じた中原雄介や宮川氏の殺し文句というものがいろいろあるんです。で、仮にその高松二郎だとか荒川周作の作品を知らない人にとってみても、こういう物言いというのはその日本の現代美術のについて書かれているものを読んだことがある人には、すごい聞きなじみがあるものなんです。そうですね、例えばその宮川敦の「絵画とその影」という本の中に載っているものなんですけれども、
絵画を制度に関する事柄という時、美術団体や展覧会がすぐに思い出されるかもしれない。しかしそれは単に制度の実体化した部分に過ぎない。それよりも前に絵画はイメージ、この不在の、危険な魔除けとして、従って人間のイメージへの欲望の制度化として成立したのではないか。まあ、ここはその絵画という枠組みが制度に過ぎないんじゃないかっていう、よくある、まぜっかいしですね、その何かその現代美術に関する批評では。であるいはその中原雄介の、幻の影をしたいてっていう文章が、目という雑誌に載るんですけども、その中では、高松の作品は中を見ることで、同時に外を不可避に想起させずにはおきません。しかしそれは例えば一枚の肖像画を見て、それを通してそれに対応する実在の人間を想起するものとは必ずしも同じではありません。でも間を飛ばして、つまり物体と影の差別性が完全に消滅することになって、イメージの実体ではないことが完全に証明され、我々はイメージでない物体を外に見るほかないですということを言っています。つまりここでは肖像画というのを、その実在する人間と対応する物体を想起するものだというふうに設定しておいた上で、その影だけがあるっていうことは、それを否定しているっていうことですね。そういうことを強調することで、まあ、逆にはその肖像画というもん、なんかその絵画のジャンルを葬り去るということが、起きるわけです。まあ、今挙げたみたいに、その中原雄介さんの高松二郎の作品を論じる批評などの中で、まあ、肖像画というものが格好として美術の中にあったんだけど、それを抹殺してしまうと。そういうことをやるっていうことにおいて、逆にその日本の現代美術批評が成立するという、まあ、その裏腹な関係が見て取れるんですね。だから逆に言うと、その美術批評、日本の現代美術批評の文脈で話そうとすると、肖像画という分野が、なんていうんですか、ある意味こう否定されたという前の段階まで遡るっていうのはなかなか難しくなるんです。で、まあ、ただその、なんていうか、例えば、人間像が描かれているっていうのは、その人間というある種物体としてのものが絵画の中にいるという実在を表しているっていうような中原さんの議論っていうのは、なんていうか、その絵画論の論じ方を無視しているし、単純にその絵画というジャンルにあまり詳しくない人が論じる典型的なやり方なんですね。で、なんか逆にそこがその現代美術批評っていう領域が存在してくるっていう、その過去を否定するアナーキーさっていうんですかね、そういうものである種魅力的に映ったと思うんです。ただそのそれがそんなにアナーキーって言っても、なんかその裏に何もないかっていうと、そんなことはないわけです。ただ今言ったように、その海外とこの自由化っていう問題が起きると、なんかやっぱそこに影だけを描くっていう、なんかその表現っていうのはどっか組み合わさって見えてくるんです。で、例えばその無審査の美術館における公募展として、その読売アンデパンダンっていうのが60年代にあるわけですけども、ただまあこのなんか熱狂っていうのがあるんだけど、この熱狂っていうのは、その読売新聞の学芸担当記者によって、他の公募展潰しっていうのを、まあ、意図して仕組まれたっていう部分があるんですね。なんかそれが過激であるってことを売りにして、他のその無審査公募展を排除するっていうような部分があったり、でこういう独占の欲望があるから展示に関して寛容である、でそこでアナーキーが展開されるっていうような、なんか一連の流れがあるんですね。でこのことと同様に、その、まあ、影をめぐる美術批評の論争っていうのが、その産業化ある種の原動力として取り込んでしまう、その日本の戦後美術のそのアナーキーっていうものの矛盾を典型的に表している
と見ることもできると思います。そうですね、例えばだから高松二郎の影作品には写真の存在論的な性格があるんですね。つまり私たちの見ている現実世界が因果詞の上に切り取られて、そのあっという間に因果詞の上に切り取られたものとしてあるっていう、そういう写真の何ですかね、ある種のメディアの性質っていうのがあるんですね。で、例えばその高松二郎の作品の中には影だけが描かれた大きな絵画の中にもう一回同じパターンで影だけが描かれた絵画が入れ子状に入っていて、それは無限にどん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 ちっちゃくなっていくっていう作品がある。これはまあ明らかにその写真っていうものはこのその人間より広い現実の広がりを取ってしまって人間より小さくしてしまうっていう、そういう関係性の中で影を捉えてるってことを表してると思うんです。表現だっていうのを表してると思います。だからこういうことっていうのは、なんていうか、まあ確かに写真の性質として非常に重要だっていうのは分かるんですけども、ところがそこだけをなんか取り、そういう性質だけを取り出して強調するっていうのは本当に写真論としてあるのかなっていう問題があるんですね。これだから写真論として、写真論として芸術として写真を論じるっていうのは自立してるわけではなくて、同時にその肖像画っていう問題を深く掘り下げるわけではなくて、あくまでその中間に存在するんです。その高松二郎の影をめぐる論争っていうのは。でもだからそのことが、なんていうか、本当にその、なんで、その内在的っていうか、本当になんかある種の内から出てくるような根拠があるような表現であるのかっていう問題があるんですね。で、例えばその、先ほど述べたように、その海外渡航が自由化されると、テレビでしか見ることのできなかった海外スターが来日して、で、まあ、こうしてイメージでしか見られなかった遠くの世界が、まあ、現実に人が来る空間に統合されるわけですね。だから、こういう統合っていうのも、必ずしもその、例えばアメリカの人や日本の人は影響を及ぼすというのは感じではないわけです。この時代から始まるアメリカ現代美術の紹介っていうのはやっぱり一方的な紹介なんですね。アメリカでこんなに新しいことが起きてるっていう。ある意味そのジャーナリズム的に紹介されるんです。だからそういう総合的な影響関係がないっていう中での、なんていうんですか、イメージの世界との統合っていうのは、その確かにその影なんみたいに、なんていうか、そういう影みたいなものが、その例えば、さっきギャラリーを影が覆ってるっていうようなインスタレーションがあったって話をしたんですけども、そういう意味で自分の世界の周りを影が覆ってるっていうふうに感じられたっていう、感じられるというのはなんかすごい、その当時のなんていうか心情の表現としてわかるんです。でも、そうなんですけども、こうやって心情の表現としてそういうことをやるっていうのは、ある種のなんかこう、社会繁栄論というか、つまり社会に対する不満みたいなものの表現としては意味があるんだけど、っていう、その、でもその先が何かあるのかなっていう問題があるわけですね。で、実際問題として、その高松二郎の影の作品っていうのは、この時代を代表する作品であるんだけども、なんかこう、展開できなくなっていくんです。だからその、だからこういうインスピレーションがないような状態で、生じた違和感というものを作品にしても、そのネガティブな状況それ自体をなんか一つの絵のようにしたっていう意味で、その、まあ、もう一回その否定したものに戻っているように見えるんですね。で、その、まあ、写真が現実を切り取るっていう驚きは、まあ、その写真の原初的な性格に基づいていると思うんですが、そのでも同時にそれは例えばその海外にあるとか自分が遠く離れた場所にあるイメージがあっという間にその因果詞の中に定着できて、それを見聞きすることができるし、その気になれば その場に行くこともできるようになったっていう自由の広がりという、そのなんていうかすごい期待感ですね。その期待感という問題をの中で生じた写真技法のなんていう写真技法 その強調された部分っていうのをなんかこう、フェティッシュ的に捉えてるわけです。なんかフェティッシュ的に捉えて、それ以外のところを見ようとしないっていう問題に見えるんですね。もちろんその高松や荒川、あるいはその中原雄介が、例えば自社の作品を研究してこういうことが出てきたっていう、そういう
なんか応答関係っていうのがあって、まあ、実際にそういう研究はいろんなところになされていると思います。ところが、まあ、こういうことっていうのが、例えば元にあったダダの状況と似ているかっていうと、今言ったようにその産業化っていう問題にあまりにも引っ張られているという意味では、ちょっと違うんですね。で、そのまあデュシャンが写真で偶然を切り取って作品化したっていうことがあるんですけども、それは同時にその、まあ、ダダっていうものは一人でやってたわけではないので、例えばマン・レイであるとかフランシス・ピカディアといった、まあ、一緒にダダをやっていた人たちとの、まあ、関連の中で現れる作品なんです。で、まあ、そういった人たちってのは、例えばそのマン・レイは肖像写真家であったし、ピカビアはなんか似顔絵みたいなのをたくさん描いてるんですね。で、そういう中ではその非常になんていうか古典的な面をおろそかにしないっていうところが実際にあるんです。だからそのオリジナルなダダの中にある偶然性の到来っていうのは、なんかその例えば ヒットマンがそのなんかこうなんか銃を持ってその雑踏の中で狙った特定の一人だけを撃ち抜いたみたいな緊張感があるんです。で、だからところがその日本のダダっていうのはそのある意味で結構その大雑把に産業的なものの勢いに乗った中で、なんか大雑把になんか倒したいものを倒したいみたいな、そういう構造があるんですね。まあ、例えばそのネオダダのアーティストっていうのは誰かが肖像画家でこうやっていたっていうようなことは多分ないと思うんですけども、そういう中でとにかく破壊っていう方向に進むんです。で、まあ、ここで現れたそのなんていうか破壊っていうのはなんていうんですかね、なんか闇の中に乗じて、まあ、なんていうか集団でなんか手当たり次第殴り倒してしまうみたいな感じなんです。だからその、まあ、その中になんていうんですか、批評家も加わってしまっているわけです。単純に言うとその肖像画を否定するとかそういうことで。で、だからそのなんか本来やることでないような否定までたくさんしてしまったのではないかというふうに読めるわけですね。例えばその中原雄介はその高松二郎の展示などについて、ある種のなんか犯行現場のようなものであるっていうふうな論じ方をしているんですけれども、まあ実際にそういうふうに見えるわけです。例えばその痕跡としての影があるとか、そういう状況っていうのは、なんか推理もののなんかドラマみたいなところがある。でもそういう犯行っていうことで言ってるのは何かっていうと、その過去のアートを殺してしまうっていうのは犯行だって考えることもできるんだけども、それがなんか、だから人違いで間違った人を殺してしまってみたいなことっていうふうに受け取ることもできるわけですね。写真表現というのは総合的なものであって、その自分自身を取り巻いている世界っていうものを自分の意図で切り取ることができるっていう性質だけを取り出して論じるっていうのが、まあ、現代美術的にはありだとしても、その写真論としてあるのかっていうとナンセンスな部分があるわけです。で、まただからそういう文脈から、うん、出てきて肖像絵画の問題を葬り去ろうっていうのも結構無理があるんですね。で、無理があるんだけど、でも実際にそういう風な作品が生まれたじゃないかっていうのがあるんだが、それはだからつまり、うん、だから産業の中に当てはめられたラインとして人間がそこに立っていて、そこから降りることができないっていう、その、なんか、境遇みたいなもんですか。そういうものをどうやって定義するかっていう問題との、関わりでしか評価できないわけです。で、少なくともその戦前のダダイズムっていうのは、こういう無力な境遇に傾いているっていう、そういう状況を、まあ、ある意味で、なんかその、冷静にっていうか、感情を交えないで提示したっていうのがあるんですけれども、でもそうですね、だから、そういう産業の能力を読売アンデパンダンだとかネオダダみたいに、とにかくその場では取り込んでしまって、なんか勢いでやろうじゃないかって、そういう部分は少ないです。そういう違いがあると思います。そうですね、だから例えばその中原雄介であるとか、あるいはそれより後の世代の批評家であるとかが、例えばそのマン・レイの回顧展を例えばアメリカで見たとすると、なんか非常にそれが古典的に落ち着いて驚いているっていうような感想を言ってたりするわけですね。まあそれはつまり前衛美術って言っても時代を過ぎるとなんか落ち着いて見えるっていう単純な問題もあるんですけども、それを超えて、
なんかその特定の時代の社会の動きとか産業構造と結びついたそういう写真技法の強調ですか、そういうものの使用に満ちた表現を語りすぎたっていうことの中で、その使用形においてもダダイズムの問題が何であるのかがあまり見えなくなったということを自己告白していると感じるんですね、自分なんかそれ読むと。そうですね。でまあここまでその日本においてその現代アートな肖像っていうものはあり得るのかっていうテーマで話してきました。でも特にその20世紀美術のダイジェストっていう形で肖像画っていうのは存在しないと。でもう一個その肖像画っていうものが否定されるというところに日本の現代美術批評っていうのがちょうどあるっていう問題を2つ論じました。で、まあ、これはまあ今回のテーマの前半で、後半については実際にその、まあ、ギャラリアンさんの、場所を使って、まあ勉強会というかそういう形式でやりたいと思うので、関心がある方はぜひ来てください。